を癒したくなってきた。でもあれうるさくて迷惑。なんだよ別に工事の音とか救急車の音もうるさいから混じればいいか混じればいいか悪気はないむしろ楽しい悪気はないむしろ楽しい好きをやりたくなってきたでもあれうるさくて迷惑